灼熱の炎で全てを飲み込め。我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。邪魔者が現れた。我が黒竜魔導士。あと少しだ。我が敵を撃て。灼熱の炎で全てを飲み込め。剣に眠る。いや、ハーストグワークいけない、封印が。しまった。剣をどういう意味だ。
に力を。負けるわけにはいかない。うわっ、時は満ちた。アルファエルレタケセルリエグローン。でかしたぞエグベルト。何ベル。ボーゼル。最初からはだがバカなやつ。これでもうふざけたまで。やるわね。この私と勝負。我が敵を撃て。我が敵を撃て。
坊主たわけ。己の力を過信せんことだな。命が惜しきならば私を残念だったな。私は負主の負け。世の前から消やはり消耗した体ではボーゼル様。一体何が起こったんだ。エグベルトがボーゼルに疲れた。儀式で疲れているボーゼルはこの手ベルンハルトか。皆さん、これそんなことをして他に方法はありません。鹿様。お願い。確かにそれ分かった。よし、行くぞ。